今回の動画では次のイベントではないかとされているサイドストーリー、国や生誕のイベント内容や同時期に実装される可能性があるオペレーターを紹介していきます。国や生誕はこれまでに開催されたイベント、騎兵とハンターや青く燃ゆる心と同じサイドストーリーとなっており、アークナイツの中では大型イベントに分類されるものとなっています。プレイヤーは無名のドッグタグと呼ばれるポイントを集め、スカーショップと呼ばれる交換所にて様々なアイテムや素材を交換することがイベントの主な目的となります。無名のドッグタグはこれまでのオムニバスストーリーやショートストーリーとは異なり、通常ステージや曜日ステージなどではドロップせず、イベントステージでのドロップのみとなっています。そのためイベント中はイベントステージを周回することが中心となるので、イベント開催の匂わせが公式からあった時は殲滅作戦はイベント開催前に終わらせておくことをお勧めします。初期からアークナイツをプレイしている方であればわかると思いますが、騎兵とハンターとイベント形式はほぼ同じものとなっています。イベント報酬は配布オペレーターであるシデロカや育成素材、合成玉などとなっており、論面兵を無限に交換することができる枠も存在しています。また、大陸版ではこのイベントは配信1周年直前で開催されたものだったため、イベント途中で報酬枠が追加され、通常よりも1週間長くイベントが開催されました。そのため、アークナイツのイベントとしては、最長の3週間の開催となっています。最後の1週間はメインストーリー7章の解放と被るというかなりタイトなスケジュールにはなっていましたが、いずれにせよ久しぶりの素材が非常に美味しいイベントとなっているので、イベント開催中はひたすらに周回し続けることをお勧めします。なおイベント配布オペレーターであるシデロカのイラストはこんな感じ、いわゆる術攻撃型の前衛となっており、スキルは HP を回復するものとなっているので比較的バランスの良いオペレーターです。スキルの大まかな内容については後ほど他のオペレーターと一緒に紹介をします。国や生誕で解放される通常ステージは上記の通り、通常ステージは合計で8つ追加され、全ステージにて理性1に対して無名のドッグタグが1つドロップします。注目すべき点はステージでドロップする素材で、 DM6 から DM8 でドロップする素材である初級桃源、中級桃源、中級凍鉄の入手効率が非常に高く、全ステージ中最高クラスの効率となっています。特に DM8 の中級凍鉄の入手効率は凄まじく、理性に対する入手期待値で言えば、メインストーリー2-8の約2倍の効率となっています。また、交換所のすべてのアイテムや素材を交換しても、無限交換論面兵があるため、ビビたるものではありますが、通常ステージの約 2.6 倍の論面兵を毎回入手することができます。こういったことから、イベント開催期間中は、可能な限りイベントステージを周回することが推奨され、実質的にボーナスステージのようなイベントと言えるので、最低でもイベント通常ステージをクリアできる程度の育成はしておきましょう。国や生誕は形式がサイドストーリー形式なので、当然 EX ステージも存在しています。ただこれまでとは異なり、 EX 教習の最終ステージに報酬のプレートは存在していないため、今回のイベントでは EX 教習をクリアするメリットは石を入手できるということのみとなっています。そしてもう一つ異なる点として、 MO ステージというものが今回のイベントでは存在します。 MO ステージはいわばミニ殲滅作戦といえるようなステージで、徐々に強くなっていく敵を200体相手にする必要があるステージです。後述する今回登場する敵ユニットが大量に登場するステージとなっているので、通常の殲滅作戦よりかは難易度が高いものになっていると言えます。ただ
クリアは1回のみで良いものとなっているので、通常の殲滅作戦のように編成を突き詰めるということをする必要はありません。次に今回のイベントで登場する敵の一部を紹介します。今回のイベントの敵の中には待機状態と臨戦状態という2つの状態を持つものが存在します。待機状態の敵はこちらから手出しをしなければ一定時間が経過するまで一切動くことはありません。しかし攻撃を受けるとこのように狂ったように走り始め防衛ラインに猛進してきます。サルカズ哨戒兵はステージの一定の場所を常に巡回し続け、自身が攻撃を受けた瞬間に号令を発令、待機状態だった敵ユニットが一斉に臨戦状態となり、大量の敵ユニットを防衛ラインに一気に流れ込ませるという役目を持ちます。つまり待機状態の敵を処理せずに召喚兵を攻撃すると、こうなります。サルカズマ剣士は術攻撃をしてくる近接ユニットとなっており、臨戦状態後は発狂しながら防衛ラインに猛進、接敵後は2体のオペレーターに対して攻撃を仕掛けてきます。単体であればそれほど厄介な相手ではないのですが、大体は複数体でいることが多く、哨戒兵を誤って攻撃してしまった場合は一気に突撃してくるため、単体前衛や高速再配置のオペレーターでいかに処理していくかが重要となります。そのサルカズマ剣士の術師版がサルカズ赤炎射で2体のオペレーターに対して遠隔術攻撃を行ってきます。こちらは高台にいるオペレーターに対しても攻撃を行ってくるので、まとめて来られた場合は被害が甚大になりやすく、サルカズマ剣士よりも危険度は高くなっています。こちらの対処法としては、単体前衛や高速再配置などでの学校撃破やおびき寄せが重要となります。今回のイベントではこれら以外にも単一での移動距離に応じて攻撃力が上がる敵や、クラッシャーの爆砕攻撃版といった高速再配置や単体前衛減速補助などのオペレーターが有効となる敵が多いので、それらのオペレーターを育成しておくことをお勧めします。次に国や生誕の大まかなストーリーを紹介します。国や生誕はメインストーリーゼロ章よりもさらに過去、ロドスアイランドが誕生する以前のもので、レユニオンの幹部の一人であるダブルがレユニオンに加入する前は何をしていたのかを描いたものとなっています。ロドスの生い立ちの断片、カズデル地区での出来事、サルカズという種族など、アークナイツの世界での重要なワードが大量に散りばめられたストーリーとなっているので、ストーリーを追いかけている方は必見の内容です。直接的にはゼロから1章のチェルノボーグでダブルが何をしていたか、間接的には7章にもつながる内容なので、サイドストーリーの中では最も重要なストーリーと言っても過言ではありません。以上で国や生誕の紹介を終了します。続いて同時期に実装される可能性のあるオペレーターを紹介。国や生誕の同時期にはシデロカ、カッター、シャマレ、ファントムの4人が実装されるものと思われます。シデロカのみが国や生誕の配布オペレーターとなっており、それ以外のオペレーターはスカウトでの入手となっています。それでは画面左から順に紹介をしていきます。はじめまして、あなたが今回の雇い主ですか？私はコリニアの傭兵シデロカです。入職手続きはもう済ませましたし、これからしっかり働かせていただきますのでよろしくお願いします。シデロカはコリニアと呼ばれるミノスの国家出身のオペレーターで、ロドスとは傭兵として長期雇用計画を結んでいます。非常に面倒見の良い人物であり、その面倒見の良さはドクターまで及んでいるため、シデロカと契約をする前と比べてドクターはわずかながらに筋肉がついたとのこと。
一方でその面倒見の良さから全てをしてあげたいと思いがちな人物なので、雇用主の要求以上の働きをしてくれる一方で、傭兵家業としてはありがちな全容を見せられないような依頼主とは相性が悪いとのこと。モチーフとなっている生物はホーロックスと呼ばれる牛の一種ですが、子孫であるコブ牛は今でも存在しているものの、本種は人の手によって絶滅してしまったとのこと。我が刃を振るい、全ての脅威を断ち切ってみせることを約束します。シゲロカはムースやアステシアと同じ術攻撃型の前衛で、他の術攻撃型の前衛と比べると HP 回復によったスキルを所持しているため、攻撃力は劣りますが耐久力に優れたオペレーターとなっています。また敵を一定数倒すことで攻撃速度が上昇し、抵抗を獲得するためスタンや凍結の多いステージでは有効打になりやすいオペレーターでもあります。総じて育成を優先するほどの性能とは言えませんが、術攻撃型の前衛が複数欲しい場合などには育成の候補にしておくといいかもしれません。私は勝った、ただの傭兵だ。オリパシーを患ったので、ここで働く代わりに治療をお願いしたい。この刀はきっと役に立つ場面があるはず。というわけでよろしくね。カッターはクルビアから訪れた傭兵で、凄まじいというよりもはや病的とも言えるほどに律儀な人物で、戦闘中に周囲に損害を与えてしまった場合はわざわざそこの住民に謝罪をしに行き、損害の保証を自費で賄ったりしているとのこと。そのためかロドスに雇われているにもかかわらず、経済状況はあまり芳しくはないようです。また料理の腕前は壊滅的と言ってもいいほどで、まな板の切断や小さな爆発を起こしてしまうということから、厨房には出禁の状態となってしまっているとのこと。カッター自身には悪気はないので同情されている部分もあるようですが、本人の性格も災いしてか何かと不遇な人物となってしまっているようです。モチーフとなっている動物は昇進2のイラストにも描かれている赤狐とされており、出身がクルビアということからアメリカンレッドフォックスかと思われます。傭兵の刀はその辺にある血を浴びたこともない飾り物のおもちゃじゃない。いつか私は自分の刀をコントロールできなくなるかもしれないけど、心配しないで。少なくとも今はあんたのために刀を振るうから。カッターはチェンやガイビークと同じ2回攻撃型の前衛で、スキル1はチェンのスキル2、スキル2はチェンのスキル3に似通った性能を持ちます。そのため軽量版チェンという趣が強く、順当な性能を持った星4オペレーターと言えるでしょう。ただスキル2は発動に必要な SP があまり高くはなく、攻撃対象が飛行ユニットだった場合は最大で通常攻撃力の 900% の物理ダメージという凄まじい火力を叩き出すことが可能となっています。攻撃範囲も決して狭いものにはなっていないので、実装時には活躍できる場面は多くはありませんが、今後のイベントにて高い評価を受ける場面があるので、余裕がある時に昇進1のレベル最大程度にはしておくといいかもしれません。新しい名前はシャマレ、この子はモルテ、他のことはあんたは知らない方がいい。みんなに良くないってモルテが言ってたから。シャマレはシラクーザのとある島に住んでいた少女で、その島では何もないのにもかかわらず何かに刺されたり傷をつけられたり火傷をしたりといった、まるで呪いのような怪奇な現象が発生していました。その怪奇の現象の原因がこのシャマレであり、シャマレが住んでいた土地の地面には大量の活性化したオリジニウムが含まれていたため、シャマレ自身も気づかないうちにポリパシーに感染、
その結果、シャマレのオリジニウムアーツが暴走し、島全体に怪奇な現象をもたらしていたとのこと。現在はロドスに感染者として入院をしており、アーツをコントロールする訓練をしているようです。基本は一人でいるようですが、たまにポプカルたちなどといる姿が確認されており、島にいた時よりかは状況は改善されているようです。もっとも、シャマレが持つ人形であるモルテには説明できない怪奇現象が起こってはいるようですが、シャマレのモチーフは狐ではありますが、様々な要素が絡み合っており、魔女、火炙り、ブルドゥー人形、ゾンビの他にも、黒死病やボベリアも設定の原型になっているものと思われます。時間があれば、シャマレの設定や背景なども別の動画で解説しようと思います。モルテにはこんな儀式はいらないけど、私は、嬉しいよ。これからもこの子と一緒に頑張るね。シャマレは、クラマニクスなどと同じ敵の弱化を得意とする補助オペレーターで、最大の特徴として、スキル2では呪いの人形をステージに設置し、呪いの人形には、周囲の敵ユニットの攻撃力と防御力を低下させる効果があります。呪いの人形は、ステージの配置可能マスであれば、どこでも設置することができるため、自由度が高く、また敵にも狙われないので、自壊するまで効果が継続します。そのため、配置マスが限られることが多い敵契約においては、特に高難易度にて採用されることがあるオペレーターとなっています。ただ、注意する必要があるポイントとして、素質の脆弱付与は、他のオペレーターの脆弱付与と重複させることはできません。そのため、完全な無駄になるということはありませんが、プラマニクスなどとは相性は決して良くはありません。場面によっての使い分けが必要となるでしょう。いずれにせよ、優秀なデバッファーであることに変わりはないため、育成しておくことをお勧めします。ファントム。闇夜にさまよう幽霊。ドンチョウ裏の幻影。教えてくれ、君の敵の所在とその名を。ファントムはロドスのオペレーターではあるものの、多くのオペレーターはその姿を見たことがなく、カーテンの見間違え、幻影、幽霊、挙句の果てにはそもそもファントムは存在しないとまで言われているほどには神出鬼没の人物である一方で、本人曰くいつでも近くにはいるとのこと。過去の経歴もよくは分かっておらず、劇団に所属していたらしいということや、その劇団はオリパシーによって壊滅したということのみしか明らかになっていません。ファントムのオリパシーの症状は現在は、装置で抑制はされているものの、装置がなければ、ファントムの喉から発せられた音を聞いた者は、回復や転調させることが非常に難しいほどの精神ダメージを受けるとのこと。明言はされていませんが、ご以下はともかくとして、劇団壊滅の理由はおそらくはファントムでしょう。なお、ファントムにはミス・クリスティーンという黒猫らしき動物がそばにいますが、どこから来たのかも、いつ消えてしまうかもわからないとのこと。モチーフは、黒猫とファントムというコードネームからもわかるように、オペラ座の怪人のファントムとなっています。この一歩を踏み出せば、もう戻ることも、振り返ることもできない。今から私が見せるものは、想像のような美しさはないかもしれない。さあ、こちらへ。この闇夜のドンチョウを、今君のために開けよう。ファントムは高速再配置の特殊オペレーターで、最大の特徴は、自身よりも若干性能が下がる巨炎を配置することができるということにあります。端的に言えば、ファントムを一体編成するだけで、ファントムに近しい性能を持ったオペレーターを、もう一体編成したこととほぼ同意義となります。ただ、扱いはあくまでも召喚物なので、巨炎が編成枠を取るということはありません。なお、
巨影はファントムが配置されていなければ配置することはできませんが、独自の再配置時間を所持しているため、ファントムが配置されている限りは、倒されても何度でも配置し直すことができます。スキルは、どれもパッシブスキルとなっており、高速再配置特有の初動の瞬間火力や防御力を重視したものとなっています。特に、スキル2の攻撃力上昇は、ファントムと巨影を同じポイントに同時配置することで、明らかに高速再配置としては、頭一つ抜けた火力を叩き出すことが可能となっています。また、戦術したように国や生誕では、高速再配置が非常に重要となることからファントムは、特攻というような性能を持っているとも言えます。その他にも、少人数クリアや信頼度稼ぎ、編成人数が制限される機器契約と、活躍できる場面は多々あるので、ぜひとも入手しておきたいところです。ただし、ファントムが実装された後は、次の実装オペレーターが限定になる可能性が高いので、深追いはお勧めしません。以上で、日本版で次回開催される可能性があるイベント、国や生誕と同時期に実装される可能性のあるオペレーターの紹介を終わります。最後までご視聴ありがとうございました。